次の曲、新曲入ります。おーイエーイ。せーの、やったー。今日いっぱいいてくれてありがとうございます。ありがとうございます。次の曲はですね、新曲は今日25時間ライブでもこの後ご出演されます江住賢樹さんの曲で、スーパーマンという曲です。とてもね、誰だってスーパーマンになれるんだよっていう、とても深いいい歌詞になってますので、歌詞の方にも注目して、ダンスもちょっと新しい感じだし ね、 ちょっと注目して見ていただけたらと思います。それでは、はい、立ち位置はい、それでは聴いてください、スーパーマン。素敵な声でね、あのバラード的な感じでこうゆったりと歌われるんですけど、ちょっと私たちがカバーさせていただくということでポップな感じにしていただきました。でこの後25時間ライブ出られるのでね、皆さんぜひぜひ注目して江住賢樹さん見ていただけたらと思います。はい、というわけで告知の方移りたいと思います。賢樹さん、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、というわけで告知の方移らせていただきたいと思います。
そうですね、告知は明日なんですけども、9月19日私の誕生日ちょうどということで、明日のプライマリーの定期ライブは、私の生誕祭というのをさせていただきます。ゲストにはまた25時間ライブ、明日の朝ですね、9時頃ですね、出番があるんですけど、アルファさんという方を、ゲストにお呼びしてますので、皆さんぜひぜひ来てみてください。あとそうですね、明日の生誕祭ではちょっと大事なお知らせもあるので、来ていただければと思います。その私の生誕祭の後は、本庄かな子さんの生誕祭もありますので、皆さん引き続き見ていただけたらと思います。その次の週9月25日は今日ですね、25時間ライブ、この後ご出演されます神山かな子さんの生誕祭ということで、生誕祭続きにはなりますけども、皆さんぜひぜひ、皆さんいっぱい言っちゃった、一緒にみんなでお祝いしましょうねということで、あとの他の出演情報につきましては、私たちプライマリーツイッターの方ありますので、愛か梅か春の欄の後にアットマークオフィスワクワクと打っていただけたら出るかと思いますので、皆さんぜひぜひ見てみてください。